ミリです。5.1、4.4、5.5、5.1。お、取れた。なるほど。入れこうか。オッケーオッケーオッケー。え？こんな？そう。これいらないな。よし。届かないけど。当たるんだよな。ここが当たるね。当たるから、もっとマフラーこっちにやんなきゃいけないんだな。こっちにってことはこの間になんかかませばいいのか。はい、80ミリのボルトと、スペーサーを買ってきました。これをここにかませてマフラーが当たらないようになるといいな。どう？おお、火花出なかった今。はい、なんとかつきました。でここのスペーサーが 30mm、 ボルトが 80mm。 この2つ買っとけば、問題なくあっという間につけれると思います。あとはお天気が雨じゃなければすぐにでも乗りたいんだけど、今日から1週間雨だそうです。おかしいな、晴れマシーンのはずなんだけどね、さすがに梅雨には勝てなかったということでしょうか。なんか錆びてる。楽しみ後に取っておきましょう。途中で晴れればね、チャンスを逃さず一回走っていきたいと思います。